全国旅行支援の開始を受け、県内の観光地からは期待の声が上がっています。宿泊施設では早速朝から予約の電話が相次いでいました。お日にちも決まりになってらっしゃるんでしょうか。続々と鳴り響く電話。嬉野市の老舗温泉旅館では朝から従業員が予約の対応に追われていました。通常はね、連休明けでちょっとお客さんも落ちる時期なんですけど、この色が青く変わっているところが今埋まっているお部屋でございますね。もうほぼほぼ部屋がないと、もう満室に近い形ですね。この旅館では先週から金額や宿泊プランの問い合わせが急増。今月と来月の宿泊はほぼ満室となり、12月もすでに5割ほどが予約で埋まっています。はい、ありがとうございます。お待ちしております。使う前に予約を入れたんですけど、使うことでできますかっていう、今日から始まってできるようになったんで、そういうお電話では承っております。先月には新幹線も開通した嬉野市。外国人観光客はそれほど多くないものの、特に九州外の客が増えているということです。せっかくお越しいただくんで、精一杯うちとしては受け入れをして、ゆっくりとおくつろぎいただきたいと思っています。武雄温泉駅です。西九州新幹線が開業する中、全国旅行支援が始まって観光客の姿も見られます。嬉野市と同じく新幹線が開通した武雄市。市内の足湯が併設されているカフェには多くの客の姿がありました。今日はドライブでたまたまお休みだったので、来る間の旅館とかもすごくこう、素敵なところがあったので、泊まりに来ようかね。新幹線でね、すごくこの辺もにぎわってきた部分もあって、その後押しになってくれるっていうのは非常に助かりますよね。焼き物の町有田町では全国旅行支援による観光客の戻りを期待する声が上がっています。今までこう皆さん我慢されてたと思うんですね。その閉じこもりっていうんじゃないですけども、なかなかその外に出てですね、開放的に旅行とかできなかった、いかにこう集客していくか、期待も込めてですね、呼び込んでいきたいなと。有田町の焼き物店は、もう待ちに待ったというところがありまして、やっとここまで来れたかなと。今年の夏はなかなか厳しかったんで、早くこういう形にならないかなというのを待ち望んでおりました。今年の春は有田陶器市が3年ぶりに開催されました。徐々に客足は戻っているものの、この店ではコロナ禍前と比べ2割ほど売り上げが少ない状況が続いているということです。また新幹線もですね、開通いたしましたし、なんか明るいこう話題がこう佐賀県に、また有田町の方に流れてこないかなと。